皆さんこんにちは。今日はですね、お土産でもらったカップラーメンを食べたいと思います。こちらです。出前一丁の豚骨の辛いやつ、まあスパイシー豚骨フレーバーって書いてあるので多分そんな感じだと思います。タイのお土産ってことでもらったんですけど、タイ語が書いてあるんですけど、破ったら中身は中国製みたいな感じだと思うんですよね。香港で作ってるって書いてるんですよ。日清食品だからどうなんだろう、ちょっと開けてみないとわからないですね。とりあえず食べてみましょう。早速開けていきたいと思います。オープン。お、なるほどね。これが多分粉だね。先って書いてある。ビフォア。続いて液体。食べる前に入れろって書いてあるよね多分。あ、かわいい。なんか絵描いてあった。チリソースだって。これが火薬的な先に入れる。全部先って書いてあるじゃん。いや違うか。あ、わかった。これが1って書いてある。でこれも1だから、これは初めに入れるんだ。でこれは2、これは後だ。おー、よかったよかった、分かって。じゃあ入れます。火薬入れます。何が入ってるんだろう。ネギ、わかめ、肉、卵かな。で次がこれ、粉入れます。え、待って、これ何分待てばいいんだろう。これ作り方だよね。クッキングディレクション。あ、3分だ。よかった。じゃあお湯入れます。線まで3分スタート。よし、ソースは蓋の上で温めるのかな。書いてないから、まあいっか、温めておこう。はい、それでは待ちましょう。できました。よしよーし。あ、なんか普通に美味しそう。じゃあ唐辛子、ネギ、豚骨って書かれてるチリソース入れましょう。スパイシー豚骨ラーメンみたいなの書いてあったからね。いきまーす。え、やば、全部入れるべきじゃなかったかもしれない。まあしょうがないね、入れちゃったものはしょうがないね。辛そう。色は辛そう。あ、でも混ぜたら意外にそんなことないのかも。食べてみましょう。はい、ということで出来上がりました。熱い。こんな感じで結構赤いです。辛そう。では早速。気合い入れて食べます。よし、いただきます。どうなんだろう。匂いはすごい辛そうだけど、別にまずそうな匂いではない。辛い。これ卵、これキクラゲだ。うん、わかめだと思ってたけどキクラゲだった。あ、でもうん、辛い。でも辛い。あんまり吸うとむせるやつ、吸わないようにしよう、なるべく。味はね、なんて言ったらいいんだろう。何味なんだろう。スパイシー豚骨フレーバーって書いてあるけど、スパイシーでね、豚骨がなんかもうそれどころじゃない感じ。
なんだけど、へえ、なんか難しい、あんまり食べたことのない味かも。なんかね、わかった、吸った時の感じが、辛いソースがかかってるホットドッグってあるじゃない、ああいう感じの匂いがする。この赤いのがその正体なのかな。ディズニーシーとかで出てきそうな味。なんかメキシカンな感じかな。なんかね、あのまずくないし、辛さもそんな、もうどうしても無理っていうほどの辛さではないんだけど、とにかくスーッとむせそうになるのが辛い。あとちょっと、ちょっとね、なんか辛くないとか言って余裕こいてましたけど、やっぱ食べてるとだんだん辛くなってくる。めっちゃ辛い。普通に辛い。ごちそうさまでした。いやー、辛かった。辛かった。一応完食、スープはちょっと残ってますけど、一応完食しました。日清食品が作ってるから、カップラーメン自体は美味しいんですよ。スパイシー豚骨味って書いてあったんだけど、スパイシーはまあスパイシーだったんだけど、豚骨がちょっといまいちわからなかったかな。謎の味だった、なんか表現できない、よくわからない味だった。豚骨ラーメンなんだとは思うんだけど、ベースは、けど多分香辛料とかが他に入ってて、その豚骨の味がしないっていうか、もうとにかくもう辛いので打ち消されてた感じかな。外国のカップラーメンだから食べれなかったらどうしようかなって思ってたけど、完食できるぐらいに美味しかったです。はい、ということで今日はタイのお土産、香港製だったけどスパイシー豚骨ラーメンを食べました。辛かった。また面白いカップラーメンがあったら挑戦したいと思います。私の動画をまた見たいと思ってくれた人はチャンネル登録、そしてグッドボタンよろしくお願いします。今日は動画見てくれてありがとうございました。